あ、皆さん、こんばんは。いよいよ御柱の山梨が、近くなりました。三の柱ということで、今日東京大会、何しろコロナでいろいろな大変な部分がありまして、今司会からありました決大会がですね、本当に、アルコールが入ってみんなで乾杯しながらという条件が本来なきゃいけないんですけども、なかなか制限がありまして、1、2、3、5、三沢で言いますと熊野神社を取り巻く本当に昔からの人が住んでた歴史のある地域だと思います。ぜひ、18日の山梨、安全で、楽しい栄光ができればなと思っておりますので、よろしくお願いいたします。はい、皆様こんばんは。いよいよ、9月18日に、御柱、山梨が始まるわけですが、そこに至るまで、各係の方々の、尽力もありまして、伐採から始まり、木作り、わなむりと他の係の方々の、尽力によって今日まで進んできたと考えています。他の援護をしていただきたいと考えています。そのために、皆さんの、協力が必要と考えていますので、何卒、よろしくお願いしたいと思います。以上です。ありがとうございました。こんばんは。総合編をやらせていただきます町内の山博之です。いよいよ今週末に迫ってきましたので、最後にはみんなで良かったと言える御柱にしたいです。安全に楽しんでいきましょう。よろしくお願いします。よろしくお願いします。二町内二組の、矢野忠之です。この度総合編保持者を、させていたことになり、大変嬉しく思います。皆さんの、思い出に残る楽しい御柱だったというふうに、なるように精一杯努めていきます。よろしくお願いします。よし、続きまして元綱係長と松井さんによろしくお願いします。元綱長の玉木です。よろしくお願いします。そうですね、今まで ですね、運営の準備をしていただいた、事務局の方にまず、お礼を申し上げたいと思います。そして、元綱に関しては、先日わなぐりをしてまいりました。で、4つの柱の中で一番かっこいいわなぐりができたと私は思っております。当日皆さん楽しみにしていただければいいと思います。町内の7組、石上と申します。今回職業係長にさせていただきまして、何分皆さんと楽しく安全に熊野神社まで栄光していきたいと思いますので、皆さんよろしくお願いいたします。以上です。はい、こんばんは。こんばんは。御柱係長の太田です。こんな時に、御柱ができるってことが大変ありがたいと思いますので、安全にいろいろ気をつけて楽しみたいと思いますので、よろしくお願いします。セラミ中より整備用のトレーラーズも必要がありますので、ね、皆さんもこんばんは。安全係長の横須います。三の柱、誰一人怪我なく無事、山の神に着くまで山梨は、里引きは熊野神社入って建物柱終わるまで一人、そして隣にはなく安全にできるように心がけて、皆様のご協力のもとやっていきたいと思いますので、よろしくお願いします。よろしくお願いします。こんばんは。町内の小松と申します。岸パートです。他の柱に負けないようにしっかり
先導したいと思います。どうぞよろしくお願いします。ご町内8組の横石と申します。皆さんもお話のように安全で楽しい御柱にさせていただきたいと思います。どうぞよろしくお願いします。続きまして、急の係長、佐藤さん。すみません、聞いたかった。ごめんなさい。先ほども言いましたように、本当に安全と、お願いします。ありがとうございます。続きまして。写真の中で見通しが増えたと思います。撮った写真は、Google ファクトにアップしてるんです。YouTube で、三沢熊野神社、御柱とかって入れて、検索すると出てきます。で、御柱終わった後もまた楽しめるっていうような形でやっていきたいと思いますので、よろしくお願いします。こんばんは。伐採係長の、手作り長の関係ます。すでにもう伐採も、手作りも普通に、やんがなく、立派な手作りができました。立派な物差しができるように頑張りますので、どうぞ、よろしくお願いします。すごく多く参加する希望をしておりますので、よろしくお願いします。子供嫌いの子たちもみんな乗っけて、みんな待ち合いたいと思います。決めればね、まあ、15人ぐらいずつ、2台出しますね、トラック。一発目が7時半。で、随時。まあ、最終、まあ、それより遅くても、私が上になってもよければ、ずっとそれやって。完結ということでやらせていただければと思います。あと、マスコットで、クマさんを買いました。引き落としにぜひ乗りたいということですんで、あと建物柱も乗りたいと言ってますんで、しっかり電波務めてもらいたいし、花務めてもらいたいと思いますんで、よろしくお願いします。以上です。ありがとうございました。今提案ありましたように、7時半コミュニティで集まっていただければ、大勢の方が、トラップですか、乗っていただくような話でしたので、もし皆さん周りの方がそのような方がいましたら、ぜひお話ししていただいて、コミュニティ集まるような形でお願いしたいと思います。木札を、皆さんにお呼びしたいと思います。で、三の柱で作った木札になりまして、雅臣さんの方に、切っていただいて、で裏の字は文雄さんに書いていただきましたので、また皆さんお呼びいただければと思います。この方とか、あと近所の、来たいけど来れないっていう、まあ、ご高齢の方であったりとかに、渡していただければと思います。いやー、皆様ご無事だ。よお願い。まず安全で楽しくて、でそのためには支え合って補い合って、本当に良かったなって思える山出し里吹にしたいと思います。
では、お世話よろしくお願いします。三の柱、万歳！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 以上をもちまして、プロテク大会をご了承いただきます。プロテクは安全で不満はない、楽しく影響できますよ。お疲れ様でした。はい、お疲れ様でした。帰るときに、